금오나 TV 시청자 여러분 안녕하세요. 항상 여러분들을 사랑하는 이 교수입니다. 오늘은 다이어트에 관한 여러화를 같이 공부해 볼 거예요. 최근, 조금 붓다 기가 요즘 좀 할이 찐것 같아요. そうですね一緒にダイエッの計画を立ててみましょうか 그렇네요. 같이 다이어트 계획을 세워 볼까요? まず食事を見直すのが大事ですね。먼저식단을다시증하는게중요하겠네요。炭水化物を減らして野菜をもっと食べるようにします。炭素はもっともっと食べるようにします。それから運動も取り入れましょう。何が好きですかジョギングとヨガが好きです。 ジョギンガーヨガ를좋아해요。いいですね。週に何回くらい運動できますか좋아요。一日で몇번정도運動할수있어요週に三回を目指してみたいです。一日で3分を目標로해보고싶어요それでは、計画をしっかり守れるように頑張りましょう。 もし途中で挫折しそうになったらどうしたらいいと思いますかま、逆中間で포기하고싶어지면어떻게하면좋을까요その時は目標を小さく設定してみましょう。小さい成功を重ねることが大事です。くるっ는ね、目標を작게설정해보는게좋아요。작은성공을쌓아가는게중요해요。いいアドバイスですね。 自分を追い込みすぎないように気をつけます。좋은조언이네요。너무스스로를몰아붙이지않도록신경쓸게요。他には友達と一緒に頑張ると励みになるかもしれません。そうですね。一緒に運動したり、食事のことを話し合ったりできますね。그렇네요 같이 운동하거나 식단에 대해 이야기 나눌 수 있겠네요. 기록을 つけるのもおすすめですよモチベーシンが上がりやすいです록을 남기는 것도 추천해요. 동기 부여가 더잘될수 있거든요. 약떼미ます. 매일 조금씩 頑張ればき努力が結果にがりますよね 식의 노력이 결과로 이어지겠죠.

頑張りすぎず自分のペースで楽しんで進めていきましょう. 무리하지 말고 자신의 ペース에 맞춰서 즐겁게 진행해보아요. 아, 그렇네요. 자신의 페이스를 지키는 게 가장 중요하죠.長い目で見れば少しずつ変化していく方が無理なく続けられます. 기적으로 보면 조금씩 변화해가는 것이 무리없이 이어갈 수 있어요.

一緒に応援しますので楽しみながら進めていきましょうね。目標を達成できたら自分をしっかり褒めてあげることも忘れないでくださいね。目標それが次へのモチベーションにもつながりますからね。く、目標わかりました。 達成感を味わう時間を作りますね。あげっそよ。すんちがむるぬっきるしがぬるまれなす習慣が身についたら、それが自然に続けられるようになりそうです。すかに들면자연스럽게계속할수있게될것같아요その通りです。最初は難しくても、少しずつ慣れてきますよ。그렇습니다 처음엔 어려워도 점점 익숙해질 거예요. 자신을 믿고 전면적に取 노력하면 반드시 좋은 결과가 나すよ 스스로를 믿고 긍정적으로 임하면 반드시 좋은 결과가 나올 거예요. 네, 절대 포기하지 않을게요. 꿈을 이루기 위해 노력하겠습니다.

また状況を報告させていただきます。感謝합니다。楽しみにしていますね。お互いに頑張りましょう。お互い応援し合える仲間がいると心強いですね。す応援し合がいとで一人ではなくサポートしてくれる人がいるともっと頑張れる気がします。 혼자가 아니라 지원해주는 사람이 있으면 더 노력하게 되는 것 같아요. 저도 함께 있으니 언제든 상담해 주세요. 감사합니다. 함께 노력할 사람이 있어서 안심이 돼요. 먼저 조금씩 시작하면 괜찮아요. 焦らずに行きましょう。嘘、そこも行きましょう。そこも行きましょう。そこも行きましょう。本当に無理せず自分らしくやりたいです。はい 、네 。そこも無理せず自分らしくやりたいです。それが一番大切です。楽しく継続することが成功の秘訣ですから。そこも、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 そこそそそ はい、これから計画を実行するのが楽しみです。毎日少しずつ進めていけばきっといい結果が出ると思います。매일조금씩진행하면분명좋은결과가나올거라고생각해요。小さな成功を感じることが自信にもつながりますね。たくん、その、この、 自分に合ったペースを見つけて継続することが目標達成の鍵になります。継続する楽しみながら取り組むことが一番ですよね。楽しながええ、その通りです。今回は絶対に諦めずに続けたいと思います。ね、まさよ。 이번에는 절대 포기하지 않고 계속하고 싶어요. 멋진 각오네요. 응원할게요. 지금까지 시청해 주셔서 감사합니다. 구독과 좋아요로 응원해 주시면 영상 제작에 큰 힘이 됩니다.